短パンを履いたつけ焼き場レディーたちが腕を組んでチンピラにぶら下がって歩く。ここは別荘地盛り場じゃないのよとレースのカーテンの影ささやく声。お金貯めて3日泊まるのが夏休み。週刊誌読んでやってくれば数珠つなぎ冷めたスープ放り投げるように飲まされて二段ベッドでもあたいの夏休み。サマーバーケーションあたいのためにサマーバーケーション夏昼がえれ。新聞に載るほど悪いこともなく賞状をもらうほど偉いこともなく。そしてゆっくりと一年が過ぎてゆく。やっと3日もらえるのが夏休み。貴賓室のドアは金文字の VIP 覗き込んでつまみ出されてる夏休み。あたいだって街じゃ捨てたもんじゃないのよと慣れた酒を飲んで酔うジッパ人からげ。サマーバーケーションあたいのためにサマーバーケーション夏昼がえれ。だけどあたいちょっとこの夏は違うのよね。夕べ買った土産物屋のコースター安物だけど自分用じゃないもんね。ちょっと訳ありで今年の夏休み。悲しいのはドレスが古くなること、悲しいのはカレーばかり続くこと。だけどもっと悲しいことは一人泣き、だからあたいきっと勝てる夏休み。サマーバーケーションあたいのためにサマーバーケーション夏昼がえれ。サマーバーケーションあたいのためにサマーバーケーション夏昼がえれ。